ダメだ。なぜ聖母の出力があれで。このままじゃユナが。この闇には全てを飲み込む力がある。今のエネルギーの残量だと振り切るのは難しいぜ。回収というより邪悪な神か。シャトルで降下します。マナカさん、いい、気づけた。以後ラジャー。この番組は夢クリエーションバンダイとご覧のスポンサーの提供でお送りします。何としても闇を振り切れ。マナカ天皇、お前さえ現れなければトリガーは私のものだった。私の全てを。カルミラは僕が止める。カルミラ、エタニティ
私の望みはトリガー、トリガーのみ、宇宙が消滅しようと関係ないね。そんなのむちゃくちゃだよ。その命と引き換えにエタニティコアの力を持って闇の巨人を封印したユザレの末裔、超古代の巫女の力を受け継ぐ者、死が怖くなかったの？私は怖いよ。そっか、あなたも怖かったんだ。でも守りたいものがあったんだよね。私も守る。みんなの笑顔。ごめんなさい。ダメだ、ユナ。やめるんだ。どうして止めるの？これはユザレの末裔としての、ミカとしての私の。それがどうした？ユザレと同じ結末を迎える必要なんてない。ユナはユザレじゃない。ユナはユナだ。でもこのままだとみんなが笑顔になれない。さあターゲットに直撃。上出来。はぁ、あ、ったく無茶な奴らばっかりだぜ。ユナは間違ってる。みんなの笑顔にはユナの笑顔も必要なんだ。大丈夫だよ。この世界にはガッツセレクトの仲間がいる。ケンゴがいる。俺がいる。それに俺がいるってか。俺は宇宙一のトレジャーハンターだ。極上のユナは傷つけさせないぜ。偽物のお前に何ができる。行くぜトリガー。ああ、やったのか。
闇に侵食されちまう。トレジャーハントは引き際が肝心。もうこの地球上に光が立つ場所はどこにもないよ。よし、この空域から離脱だ。読み燃料すべて積め。ラジャー、ナッセ成功。どこじゃ。聖号はボロボロ、どうすんだ。ガッツセレクト、ガッツセレクト、直ちに TPU 本部に帰還せよ。会長、3日前突如現れた異形の生物により地球に闇が広がっています。 TPU によってメガロゾーアと呼称されたこの生物は現在闇の竜巻の中に潜んだまま動きは。言語はい終了。これで機能の 89% は回復したよ、うん、マルール。腕は落ちてねえようだな、堀田のさ。お前らの扱いが雑だから気が気じゃないよ。いつもすまんな。TPU 特務参加の堀田正道、全力で頑張ります。失礼します。失礼します。おい、これ見てみろよ。怪獣たちが避難を。世界各地のエタニティコアからエネルギーが漏れ出している。この星の危機は間近に迫っている。ケンゴ君の容体は。まだ目を覚ましません。今ユナがついています。そうか。ケンゴ、世界のみんなから笑顔が消えちゃった。ユナ、スマイルスマイル。こんな時でもケンゴは変わらないんだね。あなたどうして。こんな僕を見てもあんまり驚かないんだね。あなたの母親だもの。あなたのことなら何でも知ってるわ。そうだね。僕分かったんだ。僕は光の化身だって。もう21年も前のことよ。あなたは3000万年の長い年月をかけて光の意志から生まれた奇跡の子だって。あなたを抱き上げた時に伝わってきたの。だからあなたがいつの日か私の元から旅立つことも覚悟してた。母さん。ケンゴ、たとえあなたが光の化身だろうと、あなたは私にとってたった一人の大切な息子よ。うん。何があっても私はあなたを信じてる。ありがとう母さん。さあもう戻りなさい。あなたのことを待ってる人がたくさんいるんでしょ。
スマイルスマイル。行ってきます。じゃあここです。狙いはこの僕です。なんで奴はお前を狙ってるんだ。理解不能。我々はガッツセレクトの仲間だ。お前がどんな秘密を抱えていようとも何も変わらない。ずっと黙っててごめんなさい。僕がウルトラマントリガーなんです。お前が？おいおい、マジかよ。さらに理解不能。やはりそうだったか。今までたくさんお前に負担をかけてしまった。すまない。隊長、頭上げてください。お前がトリガー？おお、いい体じゃねえか。隠れて筋トレしてたか。リアクション変でしょ。もしかしてアキトというのは会長さんも知ってたのか。みんな黙っていてすまなかった。通りでいつも同じタイミングでいなくなるわけだ。イグニス。なんだ通り君。僕は光であり人である。この光と闇の争いを終わらせなければいけないんです。一緒に戦ってください。さて俺はどうしよっかな。あんたこの地球の人間じゃないんだってな。そう、私は別次元の地球から来た漂流者だ。ふるさとでもない星のためになぜ命を懸ける。この地球には私の大切な娘がいる。大切な仲間たちがいる。今はここが私のふるさとだ。なるほどね。
確かにこの地球は極上だ。カルミラに渡すわけにはいかねえな。イグニス！離れろお前。ありがとう。離れろ。ありがとう。よし。ガッツセレクトの総力を持ってメガロゾーンを迎え撃つ。みんな覚悟はできているな。レナ！地球の消滅が迫っている。でも絶対に諦めない。みんなを笑顔にする。それが僕らの夢見る未来だから。次回ウルトラマントリガー、笑顔を信じる者たちへ、フルザトリガー。最後までスマイルスマイル。この番組は夢クリエーションバンダイとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。